札幌ドームからお伝えしてまいります。セパ交流戦、北海道日本ハムファイターズ対読売ジャイアンツのゲームです。解説は小宮山悟さん、西井俊久さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくどうぞ。さあ小宮山さん、今日のファイターズどのあたりに注目されてますか？もちろん先発投手ですよね、はい、速球が常に安定しているタイプですから、今日もいい投球に期待したいと思います。そのあたりも注目ですね。まずはファイターズの先発細野、札幌ドームのマウンドに上がります。さあジャイアンツ打線相手にどんなピッチングを見せてくれるんでしょうか。西さん、1番バッターというのはどのような気持ちで打席に入るんですか？そうですね、後ろのバッターにですね、勇気を与えるようなそんな打席にしたいという思いで自分はやってました。なるほどね。これが初球。初球ボール、155キロです。ストライクになります。ここは155キロを計測しています。いい球ですね。はい、ワンボールツーストライクです。外れてボール。打ちました。ヒットになった。先頭バッターを出してしまいました。ノーアウトランナー一塁です。さあ先制のランナーを一塁に背負います。バッターボックスには吉川、まあ、送ってきたら打球によってはセカンドで刺す意識も持っておきたいですね。さあランナーをどう生かしてくるか。まあ、ピッチャー牽制がうまいですからランナーはやりにくいでしょうね。そうですね、内野はバント警戒してます。ファーストランナースタート、キャッチャー二塁送球する、セーフ、盗塁成功。バッター見送りました。さあ仕留められるか。高め大きく外れました。スリーボールツーストライク。来るか。このピンチ空振り三振に切って取りました。まず一つアウトを取りました。今の打席はキャッチャーの配球が良かったですね、まあ、ただ次のバッターが彼なんでね、バッテリーも十分に警戒した方がいいでしょうね、その警戒すべきバッターボックスです。絶妙のコースへ投げ込みました。150キロ、振りません。ストライク、ワンボールツーストライクと追い込んでいます。空振り三振、ここは投げ勝ちました。踏ん張っています。ツーアウトランナー二塁です。さあそしてバッターボックスには岡本が入っています。さあ2アウトにはなりましたがピンチは続きます。まあ、先ほどのアウトで流れを渡しませんでしたから、ここもしっかり抑えてほしいですね。なるほど、そうですよね。インサイド、打球はセンターへ、掴んで3アウトです。先制のチャンスがあったジャイアンツですが、そのチャンスを生かせませんでした。1回の裏、これからファイターズの攻撃が始まります。ファイターズはご覧のようなオーダーとなっています。一方守りますジャイアンツはご覧のような守備陣です。ジャイアンツマウンドに上がるのは先発の森田。さあファイターズ打線相手にどんなピッチングを見せてくれるんでしょうか。バッターは松本、相手を0点に抑えてこれから1回の裏に移ります。初球から行きました。スピードボールを持っています。インコース決めてきた。ノーボールツーストライクです。この球は外れています。引っ張った。これはどうか。このフライはどうだ。落ちるか。三塁線落ちてフェア。先制のランナーが出塁していきます。ノーアウトランナー一塁です。バッターは2番に入っている。ヒットでランナーを一塁に置いています。
先発ピッチャー森田、そしてキャッチャーは岸田。このバッテリーをファイターズ打線がどう攻略していくか、西さん、このあたりいかにピッチャーを打ち崩していくかも注目ですよね。打線が機能すれば相手ピッチャーを攻略するだけの力を持ってますからね。そうですね、その打線は機能してくるんでしょうか、注目です。ここは併殺だけは避けた。バントしました、取りました、一塁送球します、アウト、ワンアウトです。さあ、そして打席には入ります。さあ、アウトカウントが1つ増えましたが、先制のチャンスです。まあ、先手を取って進めるためにも得点しておきたいですね。なるほど、そうですね。まずは見送ります、ワンボール。外へのスライダー、ここは見極めています。打った、高く上がった、ライト下がる、抜ければ先制ですが、セカンドランナーホームイン、ファイターズ1点を先制しました。ライトオーバーのタイムリーヒット、1対0。バッターボックスは4番、ファイターズこの回1点を入れています。さあ、先制に成功、なおもその点差を広げていこうかというところです。さあ、ここもつないでいけるか。さあ、初球は何か、気合の投球を見せます。2球目は何で来るか、緩いボール、しっかりと見極めました。低めは外れました、ストライクが入りません。ストライク、インサイド落ちました、ファウルになります。空振り三振、前にボールを飛ばせません。ランナー2塁と3塁で全然違いますからね。初球は何で来るか、打ちました、いい打球だ、伸びていく、どうだ、入ればそのままスタンドに入りました、ツーランホームラン、素晴らしい一振りでした。初球でした、強引に引っ張ったあたりはスタンドに届いていきました。追加点が入りました、日本ハムファイターズ3対0。いや、完璧に捉えました、見事なホームランです。そうですね、6番バッターバルン、ファイターズさらに得点を上げ引き離しています。西さん、ここまで相手投手の立ち上がりを見事に攻めることができてますね。そうですね、確実に点を取ってもらいたいですよね。そうですね、この勢いをこのまま続けることができるか。ファウルになります、3球目は何で来るか、ボールになります、打ちました、さあどうだ、レフトライナー掴んで3アウトチェンジです。しかしこの回ファイターズ鮮やかな攻撃で先に点を取りました。1回終わって2回になります。追いかけるジャイアンツの攻撃、バッターは DH 坂本。ファイターズリードで迎える2回です。小宮山さん、リードをもらってのピッチングとなりますが、ここまでいかがでしょうか。打線がいいスタートを切りましたから、こっちもいいピッチングしたいですよね。そうですね、さあここからの投球に期待したい。低めの球ストライク、ノーボールツーストライク、外外れてボール。まあ、バッター追い込まれてるんで手を出してきますよ、ボール気味でいいですね。なるほど、そうですか。ファウルになります。今のファウルの感じだとストレートに振り遅れてますね。落ちる球を選択しましたが手を出しませんでした。フルカウントです。フォアボールのランナーを出しました。ノーアウトからランナーを出してしまいました。ランナーを出すということはね、余分な神経を使いますからね。ここはゲッツーを取るようなピッチングが理想ですね。なるほど、さあそういった配球で攻めてくるのか。
ファウルになります。まあ、変化球を狙っていたかもしれませんね。ストレートに振り遅れてますよ。これが4球目。これは内へ外れます。空振り三振。まず一つアウトを取りました。さあ一塁にランナーを許しています。バッターボックスには門脇、そして塁上には坂本。まあ盗塁も考えられますから警戒はした方がいいでしょうね。どう動いてくるでしょうか。ここはゲッツーを取りたい場面ですね。そうですか。さあバッテリーどう組み立ててくるのか。西さん、この門脇どういうバッティングをしてくるバッターなんでしょう。まあそうですね、状況によって変わりますが、もともとはフルスイングが身上の強打のバッターですね。ああなるほど。変化球で空振りを取ります。ツーアウトになっています。さあランナーを一塁に背負います。バッターボックスには岸田、そして一塁ランナーは坂本。まあここはランナー走ってくるかもしれませんよ。さあここはスタートを切らせるんでしょうか。初球大きく外れています。これが2球目。切れていきます。ファウル。このランナーをどう生かしてくるんでしょうか。気になる攻撃です。アウトコース決まってストライク。2ストライク2ボールと追い込んでいます。これでフルカウント。次が勝負ということになります。これもファウル。さあ7球目は何か。ここでフォアボールを与えました。得点圏にランナーを進めています。ランナーを出すということはね、余分な神経を使いますからね。まずは慎重に外から入ってきました。ちょっとカウント苦しくなっています。タイミング合ってないですね。バッテリー後がなくなってきました。そうですね、バッターを、ね、意識しすぎたかもしれません。これでフルカウント。次が勝負の1球になります。甘くならないように投げてほしいですね。際どいがあっとファーボールです。ツーアウトながらファーボールで満塁になりました。悔しさがにじみ出ます。これ本当にもったいないですけどね。まず何を投げてくるか。初球抜けてしまったでしょうか。大きく外れます。チェンジアップを振らされました。もう一回インローに持ってきました。ツーボールワンストライクです。ストレートを狙ってたんでしょうかね。ああそうですね。ファウルボールです。ここは見送ります。満塁でフルカウントとなりました。さあこれで決まるのか。ストレート打った。ショート正面掴んだ。一塁へ。一塁アウト。これでスリーアウト。ランナー出ましたがジャイアンツ得点には至りませんでした。3対2回の裏になります。7番から始まるファイターズの攻撃。野村打席に入ります。ファイターズリードで迎える2回の攻撃です。西さん、まずは出塁してプレッシャーをかけていきたいですよね。まだ序盤ですからね。相手の打線をかグラブが届いた。一塁送球アウト。これはチームの士気を上げてくれるようなプレー。西さん、今のプレーいかがですか。バッターは悔しいでしょうね。打席には8番バッター加藤森田。まずは先頭バッターを打ち取っています。打った。これはどうだ。センターに抜ける。ワンアウトからランナー出塁しました。ワンアウトランナー一塁です。さあ点差を広げたい場面。一塁にランナーを出しています。バッターボックスには奈良、そして塁上には加藤。まあここは走らせても面白いと思いますよ。どう動いてくるでしょうか。ランナー動いてきませんね。中途半端なバッティングで閉鎖する。打ちました。ショート取った。二塁アウト。
一塁転送はアウト、ダブルプレー。ランナー出ましたがファイターズ得点はありませんでした。2回終わって3対0日本ハムファイターズがリードしています。小宮山さん、今日は先発もしっかりゲームを作ってるわけなんですが、いいピッチャーの条件とはズバリ何でしょうか。どうでしょうね、監督の考えてる通りにアウトを取ってくれるってことですかね。まあ、先発だったら長いイニングをとにかく投げるっていうことが重要になってくるので、まあ、それでいて点を取られなければなおいいという、そういうことじゃないですかね。まさにそのようなピッチングを今日はしているようです。際どいコース外れました。ボール先行です。いいボールが行きましたね。はい、155キロ、アウトロー、空振り、2ボール2ストライクです。ファウルになります。ご注意ください。落としました。外れます。3ボール2ストライク。見逃し三振、ワンアウトです。素晴らしい投球を続けています。バッターボックス細野、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。初球わずかに外れてボール。155キロがいきなり出ました。インハイ決まります。ここは155キロを計測しています。落ちる球できました。アウトコース見送ってストライクです。2ボール2ストライクです。引っ張った、飛びついて掴んだ、アウト。これぞプロというようなプレー。小宮山さん、今のプレーご覧になっていかがですか。今のいいプレーでしたね。バッターボックスには4番、岡本。先ほどの打席は先制のチャンスだったんですが、センターフライに倒れています。ツーアウトランナーありません。最初はストライク。ファウルになります。見送ります。この球は外れています。3ボール2ストライクです。さあ、これで決まるのか。外れてフォアボール。2アウトからランナーを出してしまいました。ランナーを出すということはね、余分な神経を使いますからね。は何から入ってくるか。引っ張った、サード取った、セカンド送球、セカンドフォースアウト、スリーアウトになりました。ランナー出ましたがジャイアンツ得点はありませんでした。3対0日本ハムファイターズがリードしています。西さん、先に試合の主導権を握ることができました。この後どんな展開予想されますか。でも守りに入らないでね、どんどん攻めてほしいなと思いますね。ではそのあたり注目していきましょう。低め、改めてお聞きします。バッターの松本、バッターとしてはどういう特徴がありますか。ボールにバットを正面からぶつけていくような打撃が特徴のバッターですね。そうですか。高めに持ってきました。2ボール2ストライクと追い込んでいます。打った、これはセカンドライナー。バッターボックス、まずはワンアウトを取っています。初球打ち、ワンバウンドヒットになりました。ワンアウトからランナー出塁しました。
ワンアウトランナー一塁となりました。バッターは3番、先ほどの打席で先制となるツーベースヒットを放っています。ヒットでランナーを一塁に置いています。初球空振りです。まあ、向こうは併殺を狙っていると思いますから、術中にはまらないよう気をつけたいですね。なるほど、そうですね。緩いボールを持ってきました。さあ4球目は何か。もちろん併殺狙い、外に逃げるようなボールでした。変化球空振り、ツーアウトになっています。4番バッター、ツーアウトランナー一塁です。最初は変化球できました。ここからは確実に狙っていきたい。これが3球目、ボールになります。切れていきます。ファウル、大きく外れました。変化球空振り、スイングアウト三振。低めの球でした。本当に低め低めを意識した投球でしたよね。ランナー出ましたが、ファイターズ得点には至りませんでした。4回の表、追いかけるジャイアンツの攻撃。打席には6番バッター。ファイターズリードで迎える4回です。さあ小宮山さん、リードを守るべくしっかり抑えていきたいですね。まあ、そうですね、一発出れば試合がひっくり返されることもありますから、点差はあっても慎重にいきたいですね。そうですね、さあしっかり抑えていきたい。緩いボールできました。ボール先行です。打ちました。センターへ打球伸びる。ここは打ち上げています。抑えてワンアウト。バッターボックス門脇、細野、まずは先頭バッターを打ち取っています。初球ボール、スライダーできました。インコース決まった。追い込んでいます。ワンボールツーストライク。変化球空振り、打順は8番岸田。前の打席ではフォアボールを選んでいます。ツーアウトランナーありません。さあまず1球目、初球変化球は空振りです。よく見ています。インコースボール、打った、大きな打球になった。ぐんぐん打球が伸びている、伸びて、ツーアウトランナー一塁。バッターボックスは9番水口。前の打席ではフォアボールを選んでいます。ヒットでランナーを一塁に置いています。引っ張った、一塁線破っていった。ファーストランナーセカンド回って三塁に向かう。バッターランナーは二塁まで進みました。ファイターズピンチになりました。ツーアウトランナー三塁二塁。打順はトップに帰って佐々木。ファイターズ連続安打でランナーを背負っています。連打を浴びてますんで、ここで打線に勢いをつけさせないようにしたいですね。さあ点差を詰められたくないこの場面。ファウルです。次が4球目、打ち上げました。これはファウルグラウンド、ファウルボールです。きっちりと見極めました。ファウルボールです。低め見ました、ボールです。これでフルカウント。このボールは外れてフォアボール。
2アウトながらフォアボールで満塁になりました。悔しさ。さあそしてバッターボックスには吉川入っています。さあピンチは続き満塁という場面。ここは差を詰められないように流れを断ち切っておきたいですね。なるほど、そうですよね。落としてこれは当たりません。ストライクを先行させていきます。追い込みました。さあ外してくるのか。ボールになります。インコースの変化球見ています。平行カウント、大きく外れました。3ボール2ストライクとフルカウントとなりました。このピンチ空振り三振に切って取りました。アウト、3アウトです。ピンチを切り抜けました。先ほどは期待に応える見事なホームランでした。配球はご覧の通りです。初球ボール。さてこのレイスどういうバッターなんでしょうか。まあ球を前ずれ三遊間抜ける。これでマルチヒット。ノーアウトランナー一塁です。打順は6番丸。先ほどの打席はレフトフライに倒れています。ヒットでランナーを一塁に置いています。初球は打ち、まあ、やや浮いた感じでしたけど打ちにくいボールですよね。今の感じだともう1球来るかもしれませんね。そうですね。さあ何を狙っていくか。打ちました。ヒットになった。ファイターズチャンスになりました。ノーアウトランナー2塁1塁。さあそして打席には野村入ります。さあ得点圏には追加点となるランナーを置いています。まあこの辺りで中押しできるとより戦いやすくなってきますよね。なるほど、そうですね。ああ今の球は打ちたかったですね。はい、そうですね。追い込まれました。まあ次はボール気味に来るでしょうね。空振り三振、ランナー返すことができませんでした。さあそしてバッターボックスにはカットと入っています。さあワンアウトになりましたがなおもチャンスは続きます。まあこういったチャンスでできるだけ差を広げておきたいのでね、ここはしっかりつなぎたいですよ。なるほど、そうですよね。まあ向こうは併殺を狙ってると思いますから術中にはまらないよう気をつけたいですね。そうですね。引っ張った、ファーストの左抜けました。三塁へ送球する。これでマルチヒット、ワンアウト満塁です。さあそして打席にはララ入ります。さあなおもチャンスで満塁の局面。まあここでつないで1点でも多く得点しておきたいですね。なるほど、そうですね。ここは併殺だけは避けたいですね。なるほど、この打席のポイントになりそうですね。インローボール4球目は何で来るか。空振り三振、タイムリーとはいきませんでした。絶好の追加点のチャンス、三振でツーアウト。さあそしてバッターボックスには松本が入っています。さあツーアウトながらなおも満塁の場面。まあ1点でも多く得点しておくべきですから今度はしっかりつないで追加点を奪いたいですね。なるほど、そうですよね。打った、セカンドが抑えた。一塁アウトでスリーアウト。ランナー出ましたがファイターズ得点はありませんでした。これから5回ジャイアンツの攻撃です。一方ファイターズはピッチャーが変わります。背番号28川野マウンド上に上がっています。ここはきっちり抑えてリードを守りたい場面となりました。打ちました、ライトに強い打球、ぐんぐん打球が伸びている、伸びて、これが自身本日の初ヒットになります。ノーアウトランナー一塁です。初球打ち、切れていきます、ファウル。ここはゲッツーを取るようなピッチング。引っ張った、この当たりはどうか。ワンアウトランナー一塁となりました。さてバッテリーはどう攻めてくるでしょうか、小宮山さん。そうですね、引っ張るバッターなんでインコースをうまく使ってファウルでカウントを稼ぎたいですね。なるほど、どういった攻めを見せてくるか。これが1球目、
初球ボール。ここはゲッツーを取りたい場面ですね。うん、そうですか。さあバッテリーどう組み立ててくるのか。切れていきます。ファウル。ここは長打が怖いカウントですから低めがいいように思いますね。さあここはどういった攻め方をしてくるか。ここはもう調子のいいボールを思い切って投げ込むだけですね。打ちました。これはどうか。ライトライナー掴んでこれで2アウトです。ファーストランナー飛び出している。バッターボックスには6番、先ほどの打席はセンターフライに倒れています。2アウトになっています。最初は変化球できました。ボールになります。インコース決めてきた。さあ3球目は何か。チェンジアップは入りません。これが4球目。これで3ボール厳しくなったか。そうですね、バッターを、ね、意識しすぎたかもしれません。さあこれで決まるのか。ファウルになります。見逃して三振になります。いっぱいに決めてきました。強打を警戒して素晴らしいボールを投げ込みましたね。ランナー出ましたがジャイアンツ得点はありませんでした。これから5回の裏ファイターズの攻撃。打順は2番、先ほどの打席はライトへヒットを放っています。ファイターズリードで迎える5回の攻撃です。西さん、ダメ押し点の欲しいこの場面、まずは出塁したいと思うんですがいかがでしょう。この点差ではまだまだ安全圏とは言える状況ではないですからね。確かにその通りですね。インコース決めました。改めてお聞きします、バッターボックスのどういったタイプのバッターでしょう。引っ張った。ファーストが取る。一塁そのまま入ってアウト。打順は3番、まずはワンアウトを取っています。初球簡単にストライクを取ります。スピードボールを持っています。インコース決まった。あっという間に2ストライクです。変化球空振り、2アウトになりました。バッターボックスは4番、2アウトランナーありません。これが初球。初球大きく外れています。引っ張った。サード取った。一塁へ送ります。一塁アウトで3アウトチェンジです。この回ファイターズ三者凡退です。札幌ドームからお送りしていますゲームは6回の表に入ります。7番から始まるジャイアンツの攻撃。バッターは門脇。ファイターズリードで迎える6回です。さあ2球目は何か。引っ張った。ライトに大きな打球。さあどうだ。バッターボックスは8番、岸田。先ほどの打席でヒットを放っています。川野、まずは先頭バッターを打ち取っています。さあ初球は何か。最初は変化球できました。次が2球目、内へ低めの変化球。低めのボール入りました。ワンボールツーストライクです。痛烈、切れていきます。ファウル。ボールカウントはワンボールツーストライクです。打ちました。セカンド取る。アウト、ツーアウト。バッターボックスには9番水口。先ほどの打席でライトへのツーベースヒットを放っています。ツーアウトランナーありません。緩いボールでストライクを取りました。2球目は何で来るか。インコースボール。緩いボール決まりました。ワンボールツーストライクです。ファウルになります。変化球入りません。振っていきましたが三振。3アウトチェンジ。反撃したいジャイアンツでしたがここは三者凡退に終わっています。6回の裏ファイターズの攻撃。
5番バッターレイス、今日はここまでホームランを含む2打数2安打マルチ安打を記録しています。ファイターズリードで迎える6回の攻撃です。これが2球目、今のはバッターよく見ましたよね。ボール先行です。コーナーを攻めます。ここは150キロを超えてきます。スライダー、ツーストライクツーボールと追い込んでいます。インサイド落ちました。強い打球切りました。ファウルボールです。ボールカウントはツーボールツーストライクです。さあこれで決まるのか。変化球空振り、ワンアウトです。6番バッターバルテ、先ほどの打席はライトへヒットを放っています。森田、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。初球ボール、ボールになります。ボール先行です。高めに決まりました。149キロ、変化球タイミング合いません。ツーボールツーストライクです。変化球空振り、ツーアウトになっています。バッターは7番野村、ツーアウトランナーありません。初球空振りです。アウトコースのチェンジアップ、次が3球目、打ちに決まりました。ワンボールツーストライクと追い込んでいます。バッター、この当たりはどうか、レフトライナー掴んで3アウトチェンジです。この回ファイターズ3人で攻撃を終えています。ゲームは7回の表です。ジャイアンツ打順よく1番から始まります。バッターは佐々木、前の打席ではフォアボールを選んでいます。ファイターズリードで迎える7回です。小宮山さん、リードをもらってのピッチングとなりますが、やや気持ちの面では楽になってきているでしょうか。まあただ最後までしっかり守りたいですね。確かにその通りですね。2球目打ちました。これはサードライナー。バッターボックスは2番吉川、川野、まずは先頭バッターを打ち取っています。これが1球目、初球狙って空振りです。ここも空振り。3球目は何で来るか。変化球空振り。バッターボックスには3番、まあ、前の打席はスライダーをうまく打たれましたから、今度はその使い方を考えたいですね。なるほど、この打席のポイントになりそうですね。危ない球です。低め、落ちるボール決まりました。追い込まれました。ワンボールツーストライクです。外に逃げていくボールよく見ています。これはバット出ず三振です。スリーアウトチェンジ。反撃したいジャイアンツでしたが、ここは三者凡退に終わっています。3対0日本ハムファイターズがリードしています。さあそしてここからはラッキーセブン、ファイターズの攻撃に入ります。7回の裏ファイターズの攻撃です。一方ジャイアンツはピッチャーが変わります。まさき2番手としてコールされています。さあマウンドを任されたのはまさき。さあ西さん、ここで出てきましたね。まあしっかり攻略したいですよ。そうですね、まあただ流れを変えられないようにしっかり攻めていきたい。緩いボールがコーナーに決まります。ストライクです。2球目は何で来るか。見送っています。ボール、ストライクになります。追い込まれました。ワンボールツーストライクです。緩いボールできました。いや、よく見ましたね。素晴らしい選球眼ですね。3ボール2ストライクとフルカウントとなりました。引っ張った、
これはセカンドライナー。9番バッターララ、まずはワンアウトを取っています。初球時吉川掴んで2アウト。打順は1番に帰ります。バッター松本、先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。2アウトになっています。最初は変化球できました。ファウルになります。ワンボールワンストライクです。インサイド見送っています。ワンボールツーストライクです。打ちました。取りました。一塁アウトでスリーアウトチェンジです。この回ファイターズ3人で攻撃を終えています。7回終わって3対0、日本ハムファイターズがリードしています。これから8回ジャイアンツの攻撃です。そしてファイターズはピッチャーが変わります。マウンド上に上がっています。ここはきっちり抑えて、さあマウンドに上がったのは打ちました。ツーレッセカンドの右抜けるワンバウンドヒットになりました。岡本、これが自身本日の初ヒットになります。ノーアウトランナー一塁です。まずはインコース、初球からカットボールを投げてきましたね。そうですか。さあバッテリーどう組み立ててくるのか。ここはゲッツーを取るようなピッチングが理想ですね。変化球で空振りを取ります。まず一つアウトを取りました。打席には6番バッター、ワンアウトランナー一塁です。初球ボール、ここはゲッツーを取りたい場面ですね。そうですか。さあバッテリーどう組み立ててくるのか。引っ掛けさせようかというボール、4球目は何で来るか。痛烈、これは破りました。センター前、今日の初ヒットがここで出ました。ワンアウトランナー二塁一塁。さあそしてバッターボックスには門脇入っています。さあランナーを得点圏に背負っています。まあここを抑えて反撃の目をしっかり積むことですね。なるほど、そうですね。ここはゲッツーを取りたい場面ですね。そうですね。切りました。ファウルボール、もちろん併殺狙い、外に逃げるようなボールでした。小宮山さん、ゲッツーを狙うにはどういった配球になりますか。できればゴロを打たせたいので、低めに沈むようなボールが有効でしょうね。なるほど、そういうピッチングができるかどうか。このピンチ空振り三振に切って取りました。ツーアウトになっています。今の打席はキャッチャーの配球が良かったですね。まだピンチが続いているわけですけど、なんとか無失点で切り抜けたいところですね。そうですね。さあこの場面で打席には8番の岸田入っています。次のボールはゾーンギリギリを狙わないと危ないですよ。なるほど、さあどう来るか。ファウルボールです。ツーボールツーストライクです。ファウルです。このピンチ見逃しで三振を奪いました。アウト、スリーアウトです。ピンチを切り抜けました。ランナー出ましたがジャイアンツ得点はありませんでした。3対0、日本ハムファイターズがリードしています。8回の裏に入りました。ファイターズの攻撃、バッターは守備交代から起用されている江越。ファイターズリードで迎える8回の攻撃です。西さん、点差がありますんで、ここは自由に打たすところですが、どうですか。まあ当然そうなりますね。まずはこの先頭バッターを出していきたいところです。変化球タイミング合いません。
が3球目。インサイド打ちました。切れていきます、ファウル。釣り玉でしたね、アウトコース打ちました。ここは打ち上げています。取ってワンアウトです。3番バッター、まさき、まずは先頭バッターを打ち取っています。アウトコース見送ってストライクです。キレがありますね、ノーボールツーストライク。インコース、これは外れます。スライダー外れます。引っ張った、ファウルになります。変化球空振り、ツーアウトになりました。さあブルペンが映っていますが、やはり守護神が今投球練習始めました。やはりこの点差、この状況ですから、小宮山さん、守護神の出番がありそうですね。そうですね、だいぶ気持ちが高ぶってるように。これが初球、高め打ちました。ヒットになった。打ったバッターは一塁蹴って二塁に向かう。バッターランナーは二塁到達。これが今日の初ヒット。2アウトランナー二塁。さあそして打席にはレイス入ります。さあ追加点の欲しい場面、まあここで追加点が入るとぐっと勝利が近づくでしょうからね。なるほど、そうですよね。これは低めストライク、ストライクを先行させていきます。追い込みました。空振り三振、前にボールを飛ばせません。三振で攻撃を終えました。ランナー出ましたがファイターズ得点はありませんでした。さあ最終回、最後を締めるのはもちろんこの人です。ファイターズの守護神田中、声援を背負っての登板となります。さあマウンドを任されたのは田中。さあ小宮山さん、予定通り最終回マウンドに上がってきましたね。それは当然ですよ、もう絶対に点はやれない状況ですからね。そうですね。さあ期待通りのピッチングで締めてもらいたい。ストレート155キロ、これは内へ外れます。アウトコース打ちました。セカンド取る、アウト、ワンアウト。打順はトップに帰って佐々木、今日は盗塁が一つあります。まずはワンアウトを取っています。さあ守護神田中、ジャイアンツ打線の前に立ちはだかります。小宮山さん、どうでしょう、ピッチャーの状態は。今日のピッチング期待できそうですよね。なるほど、さあしっかり締めてもらいましょう。これが4球目、ファウルになります。これが5球目、これもファウル。またファウル、変化球外れました。3ボール2ストライク、フルカウントになっています。際どいが、あっとフォアボールです。ワンアウトからランナーを出してしまいました。ランナーを出すということはね、余分な神経を使いますからね。引っ張った、これはどうだ、一二塁間を破る、ヒットが出ました。ワンアウトランナー二塁一塁。さあそしてバッターボックスには入っています。さあ得点圏にランナーを背負った場面です。まあこのピンチを切り抜ければ勝利が待っているわけですから、ピッチャーは踏ん張りどころですね。なるほど、そうですね。内から入りました。高いですね、低めで打ち損じを狙いたいですね。なるほど、そうですか。高めへのストライク、
ここはあっという間に追い込んでいます。空振り三振、ここは投げ勝ちました。ツーアウトになっています。さあそして打席には岡本が入ります。さあツーアウトにはなりましたがピンチは続きます。ここで点を与えると勢いづいてしまう可能性もありますから、確実初球打っていった、ボテボテのピッチャーゴロ、一塁アウト、これで3アウト、3点差守りきり試合終了です。試合を制したのは日本ハムファイターズです。小宮山さん、各ピッチャー素晴らしい出来だったんじゃないでしょうか。そうですね、もう本当に見てて安心できるようなそういう内容だったと思います。そのあたり監督の采配もズバリハマりました。勝ったファイターズ、大きな今日は勝利になりました。一方のジャイアンツですが残念ながら敗れてしまいました。ご覧のように今日のゲームはファイターズが見事勝利を収めています。今日の解説は小宮山悟さん、西俊久さんのお二人でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。この辺りで札幌ドームから失礼いたします。本日は